もしもバラの花にトゲがなかったら、どんな色の花びらをつけていたのかな。すべてを受け入れながら、誰かを傷つけながら、そうして守るべきものに気づくのが人生。淡い希望と深い影のコントラスト、その淵に浮かんだ今日を生きているのなら、あとほんの少しだけ日の当たる場所へ、自分の足で歩いて行きたい。降り注ぐ時代の風を明日がいい日。